こんにちは、ガオリンチャンネルです。今日はデイキャンプに来ています。はい、キングちゃん、キングこっち見て、キングほら、こっち見てほら、キングほら、ご挨拶ご挨拶。はい、こんにちは。キングくんはちょっと足が今怪我してて包帯巻いてますね。ちょっと爪がめくれ上がっちゃって怪我しています。さあ今日はデイキャンプ楽しんでいきたいと思います。なんだこれ、あれこれメダカかな、なんかいるよ。持って帰りたい。やっぱりお酒のおつまみといったらスルメがいいでしょ。じゃーん、スルメ、これを焼いていきたいと思います。草出来上がり。なんかマヨネーズで燻製マヨネーズっていうのを見つけたので当たり前につけて醤油とつけていきたいと思います。ちゃんと綺麗に焼けました。燻製の味すごい。硬っ。美味しいけど噛めない。美味しいこのマヨネーズ。
そしたら焚き火台の掃除していきたいと思います。ママ。はい、こちらが炭の灰、炭や灰を捨てる場所になってます。